マスクや消毒、衛生面のケアは劇的に変わったんですけれども、お客様に寄り添う気持ちは変わらないですね。今日はトイレのリフォーム。おはようございます。上がそうだったらそう合わせておきます。リフォームってお客様の暮らしを本当によく知っているからこそ、よりお客さんに寄り添ったぴったりの提案というのができると思います。すごい。やっぱり人と人なので、じゃあ最後何でつながるかって言ったら、その人にとって本当に喜んでもらえるかどうかっていうこと。お待たせいたしました。わ、すごい。なんかめっちゃ可愛い。便座ちょっと触ってみて。ゆっくりでしょ。これまでもこれ以降も変わらぬ思いでお客様をもっともっと元気にできれば。ありがとうございました。ありがとうございます。Panasonic.